リヴァイ兵長？いや、違う。誰だ？ ここで惨めに死ね！クソ女型に報いよ！
あの目方が一方的にとどめだ。
エレン、行かないで。追いかけないと。追いかけて、あの女を殺してエレンを。待て。落ち着け。一旦離れろ。この距離を保ったまま、奴を追うぞ。うなじごとかじり取られていたようだが、エレンは死んだのか。生きてます。目標には知性があるようですが、その目的はエレンを連れ去ることです。殺したいのなら潰すはず。目標はわざわざ口に含んで逃げています。だといいな。目的を一つに絞るぞ。まず、ネガタを仕留めることは諦める。皮膚を硬化させる能力があれ以上は無理だ。エレンが生きていることに全ての望みをかけ、奴が森を抜ける前に救い出す。俺が奴を削る。 お前は奴の注意を引け。了解。救援要請だ。無視はできない。ごめんね。 待ってて。まとめて相手して。 邪魔な奴らを排除して。わかりました。私、頑張ります。チャンスだ。奴を削って消耗させるぞ。 撤退命令が出てるってのに、巨人に囲まれて動けねえ。奴を殺すことを諦めるんですか。奴は仲間をたくさん殺しています。言ったはずだ。目的はエレンの救出だぞ。確実に救うため奴を疲弊させろ。 体勢を立て直す。周囲の巨人の討伐を頼みたい。は、全力で任に当たります。クソ、また巨人が現れたのか。巨人を呼びやがった。 俺は先に奴らを倒す。ミカサ、お前は目方を追って足止めしておけ。了解。絶対に逃がさない。救援要請。無視はできねえ。
つらしやがる。何が起こってやがる。クソ、俺はどうしたら。体中かっさばいてやる。なら閉じたい。周囲の巨人を倒すんだ。任せてください。やってやりますよ。なんだ、苦戦してやがるのか。さっきの巨人どもが邪魔を残らず殺しておくべきだったか。走り出すぞ。逃がさない。エレンは私が助ける。どうしたけど。手を貸せ。周りの巨人の排除を頼む。リヴァイ兵長、了解しました。そう暴れるな。何度も削いでいられるほど時間がねえ。エレンは絶対に生きてる。絶対に生きて助ける。邪魔だ。やる。追いついていない。あと少しだ。早い。早すぎて女型が守る暇もない。やる。
多分無事だ。生きてる。もう奴には関わるな。撤退する。作戦の本質を見失うな。自分の欲求を満たすことの方が大事なのか。お前の大切な友人だろう。から出てったと思ったらもう帰ってきたのか。たくこいつら何しに行ったんだよ。エレン耐えて。おわかっけー。あんなにボロボロになっても戦い続けてるなんて。リヴァイ兵長殿、娘が世話になってます。娘に見つかる前に話していることが。娘が手紙をよこしましてね。父親としてはですな、あいつもまだ若いし。エルヴィン団長、今回の遠征で犠牲に見合う収穫はあったんですか。死んだ兵士に悔いはないとお考えですか。今回の壁外遠征にかかった費用と損害による痛手は調査兵団の支持母体を失墜させるに十分であった。エルヴィンを含む責任者が王都に召集されると同時にエレンの引き渡しが決まった。
やれやれ。巨人の飯にはならねえ。うん。兄、いや、もうすっかり憲兵団だね。アルミン、どうしてストヘスクに。兄、エレンを逃がすことに協力してくれないか。このままじゃエレンは殺される。ウォールシーナ内の検問をくぐり抜けるにはどうしても憲兵団の力が必要なんだ。あんたさ、私がそんないい人に見えるの？いい人か。その言い方は僕はあまり好きじゃないんだ。自分に都合のいい人をそう呼んでいるだけな気がするから。兄がこの話に乗ってくれなかったら兄は僕にとって悪い人になるね。いいよ、乗った。行こう。この地下道は外扉の近くまで続いているんだ。なんだ兄、さっさと地下道の中へ来いよ。まさか暗くて狭いところが怖いとか言うなよ。いや、私は行かない。そっちは怖い。地上を行かないなら協力しない。何言ってんだてめえは。ふざけてんじゃねえ。傷つくよアルミ。一体いつからあんたは私をそんな目で見るようになったの？兄、なんでマルコの立体起動装置を持ってたの？捕まえた2体の巨人が殺されて調べられた時、マルコと一緒に整備した僕には傷やへこみで分かった。あの2体の巨人は兄が殺したの。さあね。でも1ヶ月前にそう思っていたんなら、なんでその時に行動しなかったの？今だって信じられないよ。きっと何か見間違いだって思いたくて。兄、お前が間の悪いバカでクソつまんない冗談で適当に話を合わせてる可能性がまだあるから、とにかくこっちに来い。この地下に入るだけで証明できることがあるんだ。こっちに来て証明しろ。そっちには行けない。私は戦士になり損ねた。もういい、これ以上聞いてられない。クモ、もう一度ズタズタに削いでやる女型の巨人。
ルミ、私があんたのいい人でよかったね。ひとまずあんたは賭けに勝った。でも私が賭けたのはここからだから。巨人化される前に奴を捕まえる作戦は失敗したようだ。女型の巨人を逃がすな。逃がせば調査兵団の、いや、人類の敗北だ。お前やれる。やっぱり女型の巨人は兄だったんだな。敵外に逃げるつもりだった。俺が巨人になって止めなきゃならねえのに。くそ、いくらやっても巨人になれねえ。兄の巨人化で作戦は次の段階に移行してる。ハンジさんたちは予定通り準備してるはずだ。兄はエレンを捕まえようとするだろうけど、戦わずにハンジさんたちのところへ誘導しよう。兄とは直接は戦わずに、うまくハンジさんのところへ誘導するんだ。試してんのに、くそ、なんでだよ。目的をしっかりイメージしてないと巨人になれないんだっけ。まさか相手が兄だから迷いが残ってるのか。何も捨てることができない人も何も変えることはできない。今だ、一斉に攻撃しろ。うわぁ、作戦はどうなった。
エルヴィン団長から指示を受けてきた。ここからは俺も合流する。厳しい状況だが、なんとかするぞ。俺はコニーか。エレン、味方の足を狙って動きを止めろ。そしたら俺が一発食らわせてやるから。ちょっと、エレン、まだ兄と戦うことは躊躇してるんじゃない。分かっているんでしょ、女型の巨人か兄だってこと。じゃあ戦わなくちゃダメでしょ。なんでお前らは戦えるんだよ。仕方ないでしょ、世界は残酷なんだから。準備は万端だ。味方の足を狙って動きを止めるんだ。おいエレン、お前まだ巨人になれないのかよ。さっきからやってる。
でもできねえんだよ。お前ふざけんな。いつかお前に頼むって言ったはずだよな。頼むって言ったはずだよな。何も捨てることができない人には何も変えることはできない。そうだ、思い出せ。あいつが仲間を何人も殺したんだ。駆逐してやる。いや、殺す。仕方ない。世界は残酷なんだから。
している。今までのように自由に交換できないはずだ。今度こそ決着をつける。兄、君の思うようにはさせない。壁を乗り越える気か。浮かせない。兄、落ちて。ここまで来て頑張りけよ。アニ、出てこい。おい、卑怯だぞ。よせ。無駄だ。ワイヤーでネットを作れ。これを縛って地下に運ぶ。作戦成功とは言えねえな。いや、我々調査兵団の首はつながった。おそらく首の皮一枚で。だといいがな。今度は我々が進撃する番だ。
兄から情報は得られなかったものの、調査兵団とエレンの王と召喚は凍結された。しかし人類が自分たちが何に囚われているのかを知るにはまだ時間と犠牲が必要だった。